こんにちは、まなぶです。今回は自分の人生は自分自身で決断すべきというテーマでお話をしていきます。で、先日に僕はこういったツイートをしました。で、ちょっと読み上げていくと、誰かにアドバイスを求めてもいいですが、最終的に決断するのは自分自身です。たまに誰々に言われた通りにやったけど失敗したとかって嘆く人がいますが、小学生ですか？小学生なら全然いいと思いますが、あなたが尊敬する人はそんなこと言いますかね？言わないと思いますよ。というツイートですね。で、今回ちょっとこのツイートに関連してお話ししていこうと思います。で、参考までにじゃあ僕が過去にどういった決断をしてきたか。まあ僕自分の、人生っていうのは自分自身で決断してきたんですけど、じゃあどういった決断したかっていうのが、こちらの通りなんですけど、大学を休学して、長期留学することを決意しました。あとは、これ新卒の頃なんですけど、上場企業から内定いただいてたんですけど、それを蹴って、で、東南アジアで就職しました。で、あと3つ目として、新卒で東南アジアに就職したんですけど、それを、1年で辞めて、その後に独立しました。で、その後に、独立して、その後起業したんですけど、また起業して、で、失敗しまして、で、まあ、めっちゃ泣いてたんですけど、再奮起してチャレンジしました。で、一番最後、最近の例なんですけど、海外で起業するっていうことを決意して、で、自分一人で、決断して行動しています。という感じですね。で、まあ、こういった僕なんですけど、まあ、今回のテーマは、その自分の人生に関しては自分自身で決断すべき、まあ、こういったお話をしようかと思います。で、早速本題なんですけど、まあ、僕の主張として、まあ、何度も繰り返しなんですけど、自分の人生で、まあ、何かするみたいな、まあ、何か行動するみたいなことは、自分自身で、決断しましょうっていう、まあ、これ当たり前すぎる話ですね。で、先ほどツイートでもちょっと触れたんですけど、ネット上でよく見かけるダメな例としては、例えば、何々さんを信じてブログを書いたのに全然稼げなかったとか、あと、誰々さんを信じてプログラミングをやったけど全然ダメだったとか、あとはなんか誰々さんを信じてなんかサロンとか今あるじゃないですか。で、サロンに入ったけど全然稼げなかったとか。まあ、こういった話ですね。で、基本的にこれ全然、なんて言うんですかね、的外れというか、まあ、全然それ全部自己責任じゃんっていうふうに僕は思っていて、で、ここでちょっとこれ見てる方に質問があるんですけど、じゃあ例えば、まあ、多分、尊敬する人とかっていると思うんですけど、じゃああなたが尊敬する人は、まあ、こういったことを言いますかっていうのを聞きたいと思ってます。まあ、例えば、僕が尊敬するうちの一人として、研究者の落合陽一さんっていう方がいるんですけど、まあ、落合さんだったら、まあ、どう考えてもこんなことは言わないと思います。まあ、なので、これ見てる方も、まあ、誰かしら、まあ、どのジャンルでもいいと思います。芸能人とか、あと、まあ、研究者でもいいですし、ブロガーでも、まあ、YouTuber でも、まあ、誰でもいいと思います。そういった方が、何かに挑戦して失敗した時に、いや、これ誰々に言われたせいで、失敗したんだよ、みたいな。あいつ信じたけど、全然ダメだった、最悪、みたいな。まあ、多分、尊敬する人はそういうこと言わないですよね。で、まあ、なんでかっていうと、もう、これ本当当たり前なんですけど、自分の人生ってのは全て自己責任なんですよね。で、もしこれ見てる方が仮に、小学生とかで、で、小学生だったら、まあなんかこう、道端で走っちゃったら危なかったりするじゃないですか。で、それは、親が、何々さん、何々ちゃん、走っちゃダメだよ、みたいな感じで、こう、止めるみたいな。まあ、それは親の責任ですよね。走った子供が、まあ仮に事故に遭っちゃったら、それはなんか、親もちょっと見とくべきだ、みたいな話はもちろんあるじゃないですか。で、仮に、まあ、小学生だったら、まあそういったことあるんですけど、まあ、ただ一方で、まあ、多分これ見てる方って、まあ、中学生とか高校生、あと大学生、あと社会人の方だと思うんですけど、まあ、そういった方が自分で、まあ、例えば何かしら挑戦して、で、失敗して、いや、それは誰かのせいだみたいな、まあ、それって何て言うんですかね、もう、まあ、言葉を選ばずに言うと、もうちょっとその言ってる議論のレベルが低すぎて、で、何て言うんですか、その自己責任なんて当たり前っていうことをまず認識しないといけないんじゃないかなっていうふうに思ったりしてます。まあ、ただこういった話をすると批判というか僕に対する意見として、いや、ただネットではその明らかに嘘みたいな情報を流して稼いでるやつもいるだろうみたいな、まあそういった意見もあると思います。例えばよくあるのとして、こういった方法をやったら誰でもワンクリックでなんか簡単に稼げますみたいな、1日5分でスマホでなんか30万みたいな、まあこういう情報とか、まあ、誰でも簡単1日のアフィリエイトでなんか5万円の不労所得が作れますとか、まあこういったなんか情報ってあると思うんですよね。で、もちろんなんかこういったその明らかに詐欺というか、もう明らかにそれ嘘でしょみたいな、まあこういう情報を発信して、で、それを信じちゃった人が、まあその発信者のせいにするみたいな、そんな詐欺だみたいな、まあそういった批判はまあ
まあ、ありっちゃありかなと思います。まあ、ただこういったケースにおいても、まあ、ぶっちゃけまあ、もちろんそういった詐欺師みたいな人たちもダメなんですけど、その一方でそれをそのまま鵜呑みに信じちゃう人も、それもそれであんまり良くないかなと思っていて、まあ、なんでかっていうと、例えばその1日5分でなんか30万とか稼げるんだったら、まあ、全員そんなんやるわけじゃないですか。でそんなん本当にできんだったら公開するわけないじゃないですか。かつなんかそういった情報が例えばなんかなんだ数万とか数十万で売られるみたいな、まあ、ありえないわけなんですよ、論理的に考えたら。まあ、ただ、目の前にいる人をなんかそのまま信じちゃって、この人についていけばきっと稼げるはずだみたいな、そういった感じでなんか全て論理性を排除して、なんか目の前で説得されたから信じちゃって行動するみたいな、まあ、それはちょっと良くないんじゃないかなみたいな。詐欺師は悪いって思いつつも、それを盲信しちゃう人、信じて、まあ、勝手に突き進んじゃう人、それもちょっと良くないですよね。その前に一歩立ち止まって、果たしてこれって本当に稼げんのかなとか、ビジネスの仕組みとしてどうなってんだろうみたいな、まあそういったものを考えるべきなんじゃないかなと思います。まあなので僕の主張を繰り返すと、何か人生で決断するんだったら、それは自分自身の責任ですよみたいな。決断するんだったら自分自身で決断して、自分自身で行動しましょうっていう、めちゃくちゃ当たり前のお話です。で、今回のメイントピック以上なんですけど、最後にちょっと一つ、付け加えがあって、それ何かっていうと、決断力と、行動力を高める方法ですね。で、動画の冒頭でお話したんですけど、僕ってまあ多分、なんか客観的に見たらもしかしたら結構行動してるように思われるかもしれないんですけど、まあただじゃあ、行動するときに怖くないかって言われたら正直めちゃくちゃ怖いです。なんか例えば、最近とかだと海外法人作ろうと思って動いたりしてるんですけど、もうこれもめっちゃ怖いです。なんか、なんだ、詐欺にあったら嫌だなとか、なんか本当に大丈夫なのかなみたいな不安だらけですね。あと、もちろんこうやって YouTube で話すときも、毎回、まあなんか脇汗かいたりしてますし、まあなんでかっていうと不安だったりするからですよね。まあ、ただ、そういったのをまあ乗り越えていろいろチャレンジしてきました。で、なんでそういったことできたかっていうと、まあコツとして一つお伝えすると、まず小さく始めることですね。これめちゃくちゃ大切です。で、小さく挑戦することによって、リスクっていうのを、最小限までこうちっちゃくすることができます。まあ、例えばなんですけど、じゃあ僕って過去にフィリピン留学っていうのをしていて、で、その頃って2011年とかにフィリピン留学しました。で、その頃ってやっぱりその、今だったらフィリピン行くみたいな、ああ、留学なのみたいな、まあ最近増えてるよねみたいな、結構言われて、まあなんか割と安心じゃないですか。ただ僕が行った頃って、まああんまり行ってる人も周り誰もいなかったですし、まあ結構不安だったんですけど、じゃあその時にどうしたかっていうと、もうとりあえず1ヶ月だけ申し込むみたいな、まあそういったことをしました。もちろんその事前にフィリピン留学について検索をして、で、Google とかで検索して調べて、で、僕は当時、あ、これコスパいいなって思ったので、まあとりあえずその、いきなり半年とか申し込んじゃうと、もうそれ、がっちりその、決まっちゃうというか、最初にお金ボンって大きいの払わないといけないじゃないですか。で、それが嫌だったので、嫌だというか、まあそれはなんかリスクがあると思ったので、もう最初1ヶ月だけですね。で、これが、先ほどお話したように、何か挑戦するときに、まず小さく始めましょうっていうことです。で、考えてみたらわかるんですけど、フィリピン留学って1ヶ月だったら、例えば往復のまず、航空券かかりますよね。で、これが、安い時期に買えば5万円ぐらいです。で、僕が買った時確か5万円とかでした。で、プラスで、僕がその時留学した時に、まあ、どういった学校を選んだかっていうと、まあ、当時めちゃくちゃお金なかったので、9万円で、授業料と食事込みっていう学校を選びました。で、まあ、実際行ってみたら、まあ、学校めちゃくちゃ汚くて、飯もまずくて、で、日本人誰もいなかったんですけど、まあ、ただ、まあ、とりあえず安く英語を学ぶことできたみたいな。で、実際行ってみて、で、その時に、まあ、良かったなと思ったから継続したんですけど、まあ、ただ振り返ってみると、その時に最初にかかったコストって航空券と、あと、1ヶ月分の授業料だけ。で、航空券が5万ってさっき言いましたよね。で、授業料が9万。ってことは、トータルすると14万ですよね。で、14万っていうお金は、まあ、大きいっちゃ大きいと思うんですけど、まあ、頑張ればアルバイトで、まあ、1ヶ月で回収できますよね。で、一方で、例えば今、サラリーマンとかだったら、1ヶ月でその倍ぐらい稼げるじゃないですか。28万とか。まあ、もしくは、まあ、14万以上1ヶ月で稼げますよね。なので、そう考えると、まあ、全然リスクってないんですよね。まあ、なので、なんか YouTube のコメントとか Twitter とか、あとブログからいただくコメントとか見てて、僕も結構思うんですけど、なんかこの調整に対して、自らその、最初から大きく動き出しちゃう人がすごい多いなと思っていて、
で、留学相談もたまに来るんですけど、例えばフィリピン留学行きたいですみたいな、でそういった人にどれぐらい行きますかみたいな、そういう話をすると、なんか半年で考えてますみたいな。で半年行くのは全然いいんですけど、いきなり全部決めちゃうのは結構難しいですよね。なんでかっていうと、地域どこにすればいいかなとか、学校どうしたらいいかなとか、果たして本当にフィリピンでいいかなみたいな。でそうやってやって考えてると、どんどん怖くなっちゃって、どんどん先送りしちゃうんですよね。でそれ良くないんで、もう最初1ヶ月、そしたらもう15万ぐらいなんですよ。15万だったら最悪損してもいいじゃないですか。そういう気持ちで決めるみたいな。あとはプログラミングとかでも一緒です。なんか僕の元に勉強したいですみたいな。学校どこがいいですか、スクールどこがいいですかみたいな。専門学校どこがいいですかって聞かれるんですけど、まあその時に毎回答えてるのは、もうとりあえず最初無料教材でいいですみたいな。ていうか、そもそも僕すべて独学してますし、今だったら別に、教材もちろん払ってもいいんですけど、別に無料で最初始めれるので、最初無料でやりましょうみたいな。で無料でやって、それで楽しかったら有料教材買うとか、スクール行くとか、専門学校探すとか、まあそれでいいと思います。まああと起業とかもそうですよね。僕過去に起業していて、でその時どうやったプロセスで起業していったかっていうと、最初も友達とスモールプロジェクトとして始めたんですよ。スモールプロジェクト何かっていうと、週末だけそのプロジェクトメンバー集めて、みんなでこういうサービス作ろうよみたいな。でこれだったらリスクゼロじゃないですか。当時その僕そんな収入なかったですけど、まあそこそこその生活最低限できる収入っていうのがあって、そこで同じぐらい稼いでる、まあなんかなんていうんですか、情熱を持った仲間たちだけ集めて、別に会社とかせずに、まあ、とりあえずサービス作ってみるみたいな。でその時に3つぐらい作ったんですけど、3つぐらい作って1個だけちょっと伸びそうだったので、そこにコミットしたみたいな、そんな感じです。でその後に売上げ伸びてきたから、そこで法人化したみたいな、そういう感じです。まあなので繰り返しなんですけど、僕がお願いしたいことというか、まあ重要だなと思っていることは、最初小さく行動することです。小さく行動すると、大きいリスクというか、まあなんか行動するの怖いなとか、なんか不安だなって思うんですけど、その不安感っていうのをすごい最小限にすることができます。でこういうことができると、行動力、決断力っていうのを高めることができると思います。はい、というわけで今回の動画は以上なんですけど、この動画見た方にできれば24時間以内に行動してほしいと思ってます。でまあ、多分これどっかで聞いたことあるかもしれないんですけど、人間ってなんか忘却曲線みたいなのがあって、これってなんかこうズドンってめっちゃ下がるんですよね。このズドンって下がるタイミング何かっていうと、1日経った時なんですよね。1日経つと、確か 74% ぐらい下がります。なので、この動画で僕が例えばなんか、ちっちゃく行動した方がいいですみたいに言って、これ見た方はもしかしたら、まあ、あ、やろうみたいな、こう、やる気が上がったとしても、それ1日経ったら 74% 減っちゃうんですよね。だから24時間こう下がってる時に、そこですごいちっちゃいアクションで押せば、そしたらピンってこう上に跳ね返るみたいな。まあ、これが大切だと思ってます。で、さらにもう一個言うと、実は動き出してる方って結構いて、で、僕もこれすごい感動したんですけど、もともとそのブログっていうのを僕6年間書いていて、で YouTube 今ちょうど半年ぐらいですかね、やっていて、で YouTube 見た方だと結構その行動しましたっていうのをコメント欄とか、あと Twitter とかで僕にメッセージ送ってくださる方がいて、それをちょっと最後紹介して終わらせようと思います。でまず一つ目こちらです。でこちらの方は、僕が無料で出しているプログラミング教材あるんですけど、それを学習してこれぐらい作れるようになりましたみたいな。でこれ名前とかで検索するとこの方のアカウント出てくるので、まあ、ぜひ見に行ってみるといいと思います。でそれこそ本当1ヶ月2ヶ月とかでもうプログラミング基礎を覚えちゃってる人も結構います、っていうのが1人目で、2人目がこちらの方で、この方は今ランサーズとかかなっていうクラウドソーシングのその仕事を受注できるサービスがあるんですけど、それで初心者から始めて、で多分僕の教材見ていただいたっていうふうに書いてるんですけど、それを見てその通りにやったら、5万稼げましたみたいな。月5万円で、月5万円、まあ、ちっちゃいっちゃちっちゃいんですけど、まあ、ただ月5万って最初の一歩としてはすごい素晴らしい金額だなと思っていて、僕ももちろん最初月5万とか、まあ、ちっちゃい金額でしたし、まあ、ただ月5万ぐらい稼げる人って、その後作業量とか仕事量増やせば10万15万とかっていくんですよね。でそこは効率よくしていけば20万30万っていったりします。なので最初の目標は月5万、めちゃくちゃこれ大切だと思いますっていうのが2人目です。で一番最後3人目、でこの方の場合はウェブライティングなんですけど、過去の僕の動画見ていただくとあるんですけど、で一応詳細欄にも載せてます。で僕がまあ、プログラミングだけじゃなくてウェブライティングについて解説している動画もあって、でウェブライティングあんまり知られてないんですけど、これ再現性、誰がやっても結構月5万とか稼げる可能性っていうのは結構高くて、でそれを解説している、まあ結構長いんですけど1時間ぐらいの動画があって、でそれを見た方がいて、でその通りに行動したら月5万稼げましたみたいな、なんか驚
驚きましたみたいなリプライツイッターからいただけて、で僕もなんかそう言って言ってもらえるとすごいこっちもやる気出るので、なんか嬉しかったなみたいな、まあこういったご紹介です。まあ、なのでこの今最後ツイート見ていただけたら分かる通り、やっぱりそのちっちゃくでもいいので行動していくと、まあ最初月5万ですごいちっちゃいと思うんですけど、まあただ月5万でも結構人生変わったりするので、まあ繰り返しなんですけど、これ見てる方は24時間以内ですね、ぜひ行動してもらえると嬉しいです。というわけで今回の動画は以上となります。で僕のチャンネルでは基本的に個人で稼ぐ方法です、これにフォーカスして発信しています。であと先ほどご紹介したツイッターとかで、僕ツイッターでも結構発信頑張っていて、でツイッターではまあなんか僕のライフスタイル的な話とか、あとまあ YouTube で話すような個人で稼ぐ内容とかっていうのもそうなんですけど、まあそういったものを発信してます。で最近だとフォロワー7万人ぐらい超えることができて、まあなんかすごいありがたい限りだなみたいな。でこの動画見てる方でもまあツイッターやってる方いたら、まあちょっと覗いてもらえると嬉しいなと思ってます。というわけで今回以上となります。さよなら。